い、それでは中原中也さんのサーカスという詩の解説をしていきたいと思います。詩の内容に入る前に詩の形式について学んでおきましょう。このサーカスという詩はですね、口語自由詩ということなんで、ここ漢字もしっかり覚えておきましょうね。話し言葉で書かれた、これが口語の意味ですね。はい、音数などに縛られない自由な形式、例えば俳句だったとしたら575とかっていうね、ルールがあると思いますけど、そういった縛りが一切ないですよということ、自由にね、音数などに縛られない詩なんだということを言っているんですけれども、とはいえなんですが、今回のこのサーカスというのは七五調がうまく使われていまして、あの全部じゃないですよ、オノマトペとかも出てくるんですけども、七五調というところ、基本的には七音五音を連発してですね、優しく優雅な印象を与えるために七五調というのを使っています。で、優しく優雅な印象っていうのは、これサーカスというのが舞台ですので、まあ、そういったところでね、あのサーカスの優雅さみたいなものを描くために七五調を採用したんじゃないかと言われています。はい、一方でね、これ本文には出てこないですけど、五七調になると素朴で力強い印象を与えるというふうに言われてますので、力強さというよりもなんとなく優しい雰囲気っていうのを出すための七五調だったのかなということでした。はい、それではね、他に表現技法がありますので見ていきますが、オノマトペ、これ本当にサーカスといえばこのオノマトペと、ユワーン、ユヨン、ユワユヨン、ね、あとはリフレイン、繰り返しが使われていて、擬人法ですよね、白い火が息を吐くみたいなね、人と見立ててたりします。で、比喩も2種類出てきてまして、ね、暗喩とかね、陰喩って言いますね。はい、で、戦争、冬、疾風なんて書かれてますけども、まあ、こういったところを、あの何々ようにって使わないでですね、まあ表現するのが暗喩、陰喩だったりします。直喩とか明喩って言いますけどね、こういった何々ようにっていう使うことですね。観客様はみんなイワシのようにってことですね。はい、直喩だったり明喩と言います。あとは行下げということで、ね、あのこの部分で文頭が揃ってないとかね、そういう形になってったり、まあ、結構いびつな形でズドンと落ちたりもするパターンがありますので、これを行下げと言います。まあ、あのそういった表現の特徴プラス見た目の特徴っていうのもありますので、よくよくね覚えておくといいと思います。はい、それでは第1連からやっていきます。これあの段落ではなくて、詩は1連2連とかって言いますので覚えておきましょう。はい、冒頭1連からです。幾時代かがありまして、茶色い戦争ありましたって始まるんですけども、さっき言った通り幾時代かがが7文字ありましてで5文字、茶色い戦争ありましたということで七五調が使われていくということになります。はい、でここはね、サーカスというタイトルからするとサーカス開幕の挨拶と読めるんじゃないかなというふうに思います。で、幾時代かがありまして、これも七五調ですね。茶色い戦争ありましたということで、中也がですね、だいたい明治40年から昭和12年まで生きていて、この作品を考えるとですね、ありましたという過去にもなってますし、ここがね、あの日清日露戦争あたりで、この茶色というイメージですね、軍服の茶色のイメージと、あとはセピアみたいなイメージを考えていくと、あの自分が今現在行っている戦争というよりも少し前の戦争というイメージなので、日清日露あたりっていうふうにね、まあ推測できるかなという、そういう内容になっています。はい、でなんでこんな風にね、あの書かれていくかということなんですけども、幾時代かがありまして、冬は疾風吹きましたということで、戦争とか冬、疾風とかって言われてるのは、ここね、暗喩、陰喩とも言いますけれども、辛く苦しい時代っていうのをまず表現してるんだよということなんで、今現状現在っていうのはあんまりいい時代じゃないということを書きたかったということなんだね。1連2連ではそういったことが書かれていきます。はい、で第3連です。幾時代かがありましてね、今夜ここでの人盛りというふうになっていて、同じ文章を続けることでリフレイン、繰り返しということになります。はい、でサーカス小屋なんで声が反響してるっていうのも捉えることができますので、この第3連までですね、ここまでがとりあえずサーカス開幕の挨拶だ、司会者が挨拶してるってところなんですね。でサーカスが開幕しようとしている。で 1,2 連ではさっきも言った通り、日常的に辛いことを表現していますね。ここで繰り返し、ここでもう始まりますよっていう強調になってますんで、根本的な解決にはならないんですけども、つかの間の非日常を楽しませようっていうね、マイクパフォーマンスみたいなものが伺えるんじゃないかなと。ただね、ここもテーマにもつながってくるんですけども、根本的な解決ではないんで、日常が変わることはないんだけれども、少しの現実逃避ですよね。そういったことを、まあ、あのさせてもらうような場所として描かれています。
はい、1連から3連までのまとめになりますけども、空間がね、屋外から室内になってサーカスが始まろうっていうね、そういった感じになっています。で、時間軸は過去の、まあ、戦争とかそういったものを触れてますので、過去から現在へと、ね、そういう時間軸で動いています。で、行く時代かがありましてっていうことで3回繰り返されていますし、ね、今夜ここでの人盛りっていうのも2回繰り返されているということなので、この繰り返しというところから苦しい日常を強調しているということになっていて、で、人盛りからですね、娯楽による現実の解放っていうのを表現しているということになりますんで、この1連から3連っていうのが、やっぱりサーカス前の、ね、苦しい今の状態をなんとか楽しんでいこうねっていうね、そういう風に切り替えていきましょうよっていう、そういうね、表現となってますので、ここも、オノマトペじゃないや、リフレインをね、しっかり理解した上でこの辺の内容を覚えておくといいと思います。はい、続いて第4連いきます。はい、サーカス小屋は高い梁ということで、いよいよサーカスが始まっていますね。そこに一つのブランコだ、見える伴いブランコだというふうに言っていて、サーカス小屋、梁っていうのは屋根の重みを支えるための横木ということなんで、ただの横に伸ばしている木ですね。はい、あとは空中ブランコは高すぎるんで、ね、観客からは見えるようではっきり見えないということなんで、まあそんなに近いところを飛ばれても怪我とかもしちゃうと思うんで、あとはスリルがあるから楽しいわけですね。だから見える伴いブランコだっていうのは高さの表現というのがわかります。高さね、まあ、高いと恐怖心も感じることがあると思うんだけど、逆に言えばですね、まあ、はっきりと見えない、うん、ただ揺れてるのは見えると思うんで、まあ、観客がこうそれを目で追ってるような、そういったねところが伺えるようなね表現となっています。はい、で、続いて頭逆さに手を垂れるということで、こんな感じでね、まあ足でですねブランコを支えて、手はもう放り出されているような感じ。汚れ木綿の屋根の元っていうのは、これがサーカス小屋のテントを指してますよね。まあ、こういうテントのことを指してます。まあ、綺麗じゃないということなんで、ここもねサーカスが華やかでみんなの非現実的な世界にこう、まあ、誘うみたいな感じで書かれてるかもしれないんだけども、でも演じてる人たちも当然これ戦争とかのね、まあなんていうのかな、暗い雰囲気ってのを味わってると思うので、まあ、そういうところでねプロ意識はありながらもなんでしょうけれども、この人たちももちろん被害者というか、まあ、ネガティブな感情を持っていてもおかしくないということなんだよね。はい、で、ユアンユヨンユアイユヨンと書いていって、音象徴っていうのは何かというと音の持つイメージですよね。ユとかヤとかヨっていうのはなんか文字に丸みがありますので、柔らかいイメージを持ってそうだなっていう感じです。うん、で、何を表しているのかってことなんですけども、ここで言うとね、ゆるく長い調子ってことで、ゆわーんってことですね。ゆよーん、ゆわゆよんみたいな感じですかね。ゆわーん、ゆよん、ゆわゆよん。なんかくるんって回ってるような感じですかね。そういった空中ブランコの様子っていうのを表してるんじゃないかなということをしっかり理解しておいてください。はい。あとはね、情景描写は心理描写になりますので、これがね、どういう風につながっていくかというと、ここは絶対覚えておいてください。このゆったりした感じっていうのもそうなんですが、とにかくですね、時代に疲れている感じなんですよ。うん、で、のんびりしてはいるっていうところはあるんでしょうけども、喪失感とかね孤独感によって揺れ続けて、あちこちと無限の中に漂っている作者の心を表現ということなんで、落ち着くことがないわけですね。ブランコっていうのはこういう形で、うん、揺れ動くわけですよね。はい、でその揺れ動くところが、まあ、こう孤独感、まあ、一瞬を忘れられたとしても当然揺り戻しが来るんで、そこからまた孤独感を感じ、多少忘れられる瞬間があってもまた孤独感に戻るという感じなので、まあ、そういう時代背景もあると思うんですけども、この人自身がですね、まあ、戦争とかそういったもので喪失感孤独感を感じていて払拭することができない、うん、そんなことがまず多分メインテーマとしてブランコが選ばれたということになります。あとはですね、何とも言えない懐かしさということで、皆さんも子供の頃にね、ブランコ乗ったりもすると思うんですけども、昼夜もですね父親にサーカスを見せてもらったっていう経験があるようなので、そういった懐かしさ、まあ、過去を表してるってことでしょうね。うん、で過去と現在っていうのもあってゆらゆら揺れていくんだけども、今の現在っていうのは、まあ、過去の良くないこともあって、でそこから孤独感とかを感じてたりっていう葛藤もあると思うんですけども、そういう過去と現在っていうところの行き来とか、あとはね、良くないこと、うん、いいことのこう揺れ動き、とにかく安定しない心っていうのが表現されているのかなっていうのが分かります。はい、そこがユアンユヨンユアイヨンですよね。で続いて第6連です。もうね終盤に向かっていきます。はい、それの近くの白い火が空中ブランコの近くの光のことを指していますね。
はい、安いリボンと息を吐きということで擬人法が使われています。ここね、はい、白い日の安っぽさを表現したということなんですけども、うん、ブランコ乗りにこう照らしている明かりなんですが、こうやってまっすぐに照らされていく光なんだけれども、ね、みんなが空中ブランコと一緒で、ね、こうやって空中ブランコを見ながら首を振るので、まっすぐ降りてきた光がこうやって見えるということですよね。だからリボンを吐いているように見えるっていうのがこの擬人法の内容ですよね。本当だったらまっすぐこうやって、ね、上を見るとライトっていうのはそのまま直線的に来るかと思うんですけども、首を振ってるんでリボンのように波打って見えるっていうのがこの内容になっています。はい、続いて観客様は皆いわしということで、急に目線が変わりましたね。はい、ノンドが鳴ります。カキ殻と、うん、ここは直湯が描かれていて、イワシのようなようだってことですね。はい、で喉が鳴ります。カキ殻とってことで、カキ殻をすり合わせたような観客の声ということなんで、まあイメージだとね、アイドルのライブとかだとキャーとかワーとかってなると思うんですけども、そういった喉はちょっと違うような活況とは程遠い歓声というふうになっていますね。はい、で、高いところでのここね、ブランコ乗りの演技っていうのをみんな見ているんですけども、目線が変わってますんで、ブランコ乗りの視点になってますんで、滑稽な、うん、観客の様子っていうのをこうやって表現してますね。首を動かしながら見ている。でここも読み方次第だと思うんですけども、人生に対して諦めているのと、戦争っていうのは自分の意思じゃ止められませんので、ね、大きな流れに対して逆らえない、みんな同じように行動しているっていうね、そういったことも表してるんじゃないかなっていう風な、そういう表現になっています。はい、で U1、U4、UI4 と同じですね、ここもね。はい、時代に疲れ切っているってことを、まあ、書いていて、で大きな流れに逆らえないというところで、また不安定さですよね。このブランコのリズムに合わせて、ね、安定しない不安定な様子っていうのを描かれていくということになります。で第4連から7連っていうのも同じようにね、室内で描かれました。小屋の内部について書かれていて、時間軸は現在です。この現在というのも、まあ、実際問題戦争中ではないかもしれませんけれども、戦争を経験してすごく暗い気分になっている世の中っていうことですよね、うん、でそういった中で行下げによる視覚的にブランコの揺れを表現しているということで、こういうふうに行の始まりが段差をつけることによって、このV の字というかね、こういう形にすることによって、これがブランコの揺れというのを表現していくという感じになります。はい、で、4連から6連までは観客の目線だったんで、みんなが同じ方を見ている、うん、同じ行動をしているっていうことを表現しながらですね、でちょっとそれを揶揄するような7連ブランコ乗りからの視点となっていますので、視点が変化したこともね、忘れずに覚えておいてください。はい、第8連です。これが最終ね、最後の内容になっていきます。まあ、行下げがガクンとこれ5文字分ぐらい、うん、5文字かな分ぐらい下がっていますけれども、まあ、興行が終わって物悲しい雰囲気、沈んでいるってことですよね。沈んでいる様子を表しているのと、まあ、テントを多少ね、風に煽られないように下げたっていう終幕っていうところも表現されてるんじゃないかなと思います。はい、こんな感じでね、描かれていくわけですが、外は真っ暗、蔵の蔵ということで、この蔵の蔵っていうのも一応ね、オノマトペとして、まあ、意味がないっていうところですね。オノマトペとして表現されていますね。はい、で、夜というのが物悲しい夜の時間、現実の時間なんですよね。うん。で、夜は高校と吹けまする。未来永劫の号の字を使っているんで、未来永劫っていうのは果てしなく長く続くっていう意味がありますよね。はい、だからここから夜の時間っていうのは現実の時間なんで、現実っていうのは喪失感とか孤独感がある時間帯、これが果てしなく長く続いていく様子、うん、こんな感じで描かれていくわけですね。はい、で夜は更けまするということで、やっぱり一瞬ね、非現実を味わってもらって楽しかったかもしれないけれども、夜はね、現実っていうのはまあこういう風に更けていくってことで続いていってしまうんだということ。だから 1,2,3 とこの8連が、司会者がね、挨拶をしているっていうシーンになります。この辺も最初は楽しんでいきましょうっていう風に言ったんだけども、最後はなんとなくこう物悲しいように終わらせていくっていうのが、このノスタルジアとの関係ね、まあ
やっぱり筆者がですね、今の時代に対してあまりよく思っていないっていうところがポイントとなっていくわけですよ。落下ガサメのノスタルジアということで、落下ガサメ、これパラシュートのことを指します。で、このパラシュートって何ですかというと、一つはね、普通に例えとして小屋のテントを例えています。で、サーカスのテントですよね。はい。で、にぎわっていた非現実の世界を表していて、ね、ノスタルジアというのが過ぎた日々を懐かしむ気持ちっていう風に意味がありますので、ここからね、このパラシュートはまっすぐ落ちていかないで揺れ動くんで、ブランコと一緒ね、揺れながら安定せずに落ちていく、そういった心の様子っていうのを表してるんだよっていうね、そういうことになっています。もちろんここもね、サーカスを表してるんで非現実の世界、うん、ということが書かれていくんで、そこをしっかりとね覚えておきましょう。はい。最後、ユアン、ユヨン、ユヤイヨンということで、まあ、時代に使われきった様子っていうのが終始書かれていきまして、まあ、懐かしさも覚えるような作品であったということです。はい。最後まとめになりますけどもね、屋外に出ていくというシーンになります。まあ、最後の工場も終わって、閉幕の挨拶が終わって、で外に出ると、まあ夜が真っ暗で、ね、それが果てしなく続いていく。でこの夜は現実を表してますので、まあ、そういったね心になっています。で時間軸は現実から過去を振り返ってね、楽しかったなっていう、そういうサーカスのことを表したりとか、現実から未来へ、未来もまあ真っ暗、夜ですからね、暗いというところで不安定にこう行き来している心情みたいなね、はい、心、これを表してるんじゃないかなということです。はい。で、この作品なんですけども、中原中也という人物がですね、まあ、教科書にも書いてあると思うんですけども、ダダイズムっていう、その戦争に対して抗えない現実みたいなものに対してこう反発して物語を書いていこうと、うん、受け入れるのは受け入れて、ね、盲目に生きていくってことは嫌で、まあ、反発しようみたいなものがダダイズムとして書かれてますので、そういったところからこういう作品が出ているできているということ、まあ、そこら辺もね、しっかりヴィンラント等をね呼びながら、まあ、理解を深めていってもらえるといいかなというふうに思います。はい。まあ、詩で非常に短いんですけども、様々な要素がね、まあ、付け加わっていますので、表現技法とか形式とかしっかり覚えた上でテストに臨んでもらえるといいかと思います。はい。それではこの動画はこれで以上になります。テスト勉強頑張ってください。